こんにちは、パステルウィングです。今日は長年のピアノブランクがあっても大丈夫というお話をします。30年ものブランクを乗り越えてリハビリを始めてから1年2ヶ月経ちました。最初は初心者向けの教本ブルグミューラー25の練習曲から始めました。リハビリの最初はあまり指が動かなくて悲しい気持ちになりました。それでも若い頃に夢中で弾いていた曲は意外にも指が感覚を覚えていて、3日くらい弾いていると、あれ？なんか弾けちゃうかもって思えるようになるんですね。そうしたら練習が楽しくなってきて、思っていたよりもはるかに早く弾けるようになりました。私の YouTube チャンネルパステルウィングで最初にアップしたのが、そうやって再び弾けるようになった大好きなショパンのノクターン第2番です。誰もがどこかで耳にしたことのある美しい名曲です。視聴者さんから癒されますという声をいただけるのが私一番嬉しいですし、とっても励みになっています。その時々に心がときめく曲を楽しみながら弾いていると、ちょっとずつ上達しているのを実感できます。いくつになっても成長できるってやっぱり嬉しいものですね。今はピアノの先生に習っているわけではないので、さまざまな演奏を聴くことがものすごく勉強になります。有名な曲ですと、いろんな方が動画で弾き方や曲について詳しく解説してくださっているのでありがたいです。昔ピアノを弾いていたけれど、もう指が動かないし今更無理かななんて思う必要は全くありません。大切なのはピアノの音色が好きという気持ち、これさえあれば大丈夫。十分に豊かな第二のピアノ人生が開けていきますよ。私はブランクがあってよかったとさえ思っています。なぜかというと、そのおかげで今純粋にピアノと向き合えているからです。最近もう一度ピアノを弾こうかどうしようか迷っていたら、なぜか偶然この動画に出会ってしまわれたあなた、めちゃくちゃ幸運ですよ。あなたもぜひ豊かな音楽ライフ始めませんか。音楽は音を楽しむですから、そう、音色を思いっきり楽しんじゃえばいいんです。紆余曲折の人生であったとしても、浮き沈みの激しい人生であったとしても、一人一人の個性が違うように、それらの経験が自然とピアノの音色に反映されるような気がします。きっと私には私にしか出せない音色があるし、皆さんには皆さんにしか出せない味わい深い音色があると思います。それでは皆さん、今日もどうぞお元気でお過ごしください。またお会いしましょう。パステルウィングでした。